FM ギノワンをお聞きの皆さん、こんにちは。こんにちは。時刻は午後5時を回りました。ギノワン四季湯なギノワンヒルズ通りの高台にスタジオがある FM ギノワンよりサザンブリーズをお届けします。お相手は私東克明と、はい、水曜日アシスタントひーちゃんです。はい、よろしくお願いします。水曜日は2018年一発目、一発目ということで、そうだ、そっか、よろしくお願いします。あ、明けましたおめでとうございます。どうも、明けまして。いや、まあお正月というか、まあ年明けてしばらく経ってるけどさ、うん、まあなんでこんなに寒いかな。寒い、本当に。もうやばい。やばいよね。うん、もう暖房結構ちょいちょいつけてる。嘘。寝た時？家とかで？ちょっとつけてる。つける。こたつはつけてる。こたつはもう置いてない。あ、そうなんだ、うん、そっか、こたつね、こたつがいいよな。こたつはいいよな。俺もうほんとでも寒いなと思って、でも今朝が特にまた寒くて、うんうん、何時ぐらいかな、5時ぐらいになんかもう寒くて目覚めて、あ、寒さでね、で目覚めたら、うん、あの布団の下に毛布を引いてからさらにそれをかぶって寝てるんだけど、はい、上の布団だけ取れてて、え、俺毛布だけくるまってそら寒いわっていうな、おかしくないの、うんうん、上だけ取れてて毛布だけくるまってるって何があったんだろう。分からん。寝てる時って確かにね、なんか起きたら、え、なんでってことありますよね。そうそうそう、なんでこの状態になってんの。違う、やばい、なんか今思い出したんですけど、私、何、後で画像見せていい。何何恥ずかしいんだけど、うん、一昨日かな、起きたらさ、ガムがついてた髪の毛にショックだったから撮った写メで、髪に、髪の毛に、だからなんかほらガムよく噛んでるから、うん、寝る前に、寝る前に噛んでて、一応ティッシュにくるんではいるんですよ。捨てる、それはまあ捨てるよね。で、もうベッドで、あ、もう限界で、眠さが限界で出して、うん、置いといたんですよ、うん、枕元に置いてて、置いてたらそれがそのままティッシュと一緒になんか、そう起きたらなんかついてると思ったらティッシュが髪についてたから、なんでだろうと思った、そういえばと思って、だから後で見てなんか恥ずかしい、もうなんか撮った写メでなんかちょっとした髪飾りみたいになってるけどティッシュがクチュクチュってなって、そうそうそう、白いね髪飾りをして寝起きにまたすごいこの年明けの朝を過ごしてますね。そうそうなんです。すごいなさあ、それではですね、ひーちゃんとお送りする今週のサザンブリーズのメッセージテーマは大人の階段ということで、ね、まあ、寝ながらガム食べるのは大人じゃないなね、まだ子供だね。それは結構子供っぽいなね、だからこの ね、なんかこの起きた時ガムシリーズが1年に1回ぐらいやってしまうんですよ。え、それ初めてじゃないわけ。結構たまに、でも頻繁じゃないけど、一応去年もあったなと思って。マジで、ちょうど冬だったなと思って。お気に入りのさ、なんか灰色のこのニットの洋服がさ、うんうん、まあ、やっぱり本当にめっちゃ飲みすぎたらもうさ、もうバタンってすぐ寝ちゃうわけ。そのまま寝ちゃってて、起きたらこっちにガムがついてて、肘のとこにここにめっちゃついててからさ、もうショックで、それはもう一生懸命落としたけど、ちょっとなんか色が変わってる、このゴシゴシしすぎて、なんかもうなんか糸とかほつれてそんな1年に1回もガムつくかなねえ、ほんとだよね、なんでだろう。皆さんからはもっと大人のこれは大人だというふうですね。そうだね。事柄があれば教えてください。よろしくお願いいたします。メールメッセージをお待ちしております。メールアドレスは797@fmginowan.com 797@fmginowan.com です。はい。お聞きの放送はこちら 79.7MHz FM ギノワンでございます。FM ギノワンでは、ユーストリームツイキャスで映像と音声をネット配信もしております。FM ギノワンのホームページからも見ることができますので、そちらもお楽しみください。たくさんツイートお待ちしております。また、はい、サイマル放送もやっております。はい。はい、
スマホの場合はですね、こちらリスンラジオでお聞きください。パソコンでお聞きの方は FM ギノワンのホームページに再生ボタンがございますので、こちらも完全に同じ放送をお楽しみいただけますので、ぜひぜひお聞きください。はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ、それでは今日もこの後5時56分まで、たっぷりとお送りさせていただきます。番組後半には青森城グヒーちゃんの青森プレゼンコーナーもございますので、お楽しみくださいませ。それでは1曲目お届けします。この曲は僕がね、思い起こせば20歳の頃に流行った曲っていうのをね、大人になったばかりの時の曲をおかけしたいなと思います。グレイエグザイルでスクリーム。聞いたことあるはずよ。あるのかな。見てほら、髪の毛についてた。今度リボンみたいになってる。やばいよね。聞いたことない。コカ・コーラかなんかの CM になってたのかな。なんかコラボしてたって言われたらしてたかもって思ったけど、曲までは分かんないかも。よし、あー、皆さん、わー、スチームか。皆さんドドッと来てくれてありがとうございます。みやちゃんさん、寒いのに学生たちが外でマラソンの練習してる。あ、本当だ。えらマラソンの、部活かな。青春だね。部活だね。サッカー部かな、何部かな。そうだね、ここだから普天間高校かな。ああ、高校生なのかな、なんか。髪の毛ついてる。俺の iPhone の液晶に髪の毛ついてる。どういうこと？液晶に。よし。
酒と涙と男と女のね酒と涙と女のキーちゃん知ってるこの曲なんだっけ、一応分かるよ、サビどんなだっけ、飲んで、あ、そ飲んで、飲まれて、飲んで飲み疲れて眠るまで飲んで、まさにその通りだ、そのままだよやっぱ、ね、お酒って肝臓に負担がかかるからあれだね。サザンブリーズ水曜日お送りしております。皆さんからいただきたい今週投資のメッセージテーマが大人の階段ということで、これをやれば初めて大人の階段を一歩登れたんじゃないかなと、うん、まあ、これができたら大人でしょうとか、うんうん、自分が大人だなと感じた瞬間とか、何かあれば教えてください。よろしくお願いいたします。ツイキャスでたくさんもうメッセージいただいてます、ありがとうございます。はい、まずみやちゃんさん、はい、こんにちは、こんにちは。そしてシュプリームさん、アズマックス、ひーちゃん、ハイサイ、そしてひーちゃん、明けましておめでとうございます。明けおめ、ひーちゃんにとって今年は勝負の年だね、絶対に青森の情報になってよって言われてますよ、ご指導ください。言われてますよ、アズマさんに鍛えてもらう。もう申し込み期限だってそろそろでしょ。大丈夫、まだあと何日かあるからまだ申し込んでないの大丈夫、今からえ、あれ何日だ、15日かなんかじゃなかった、締め切り15日、そうそうだよ、俺ちゃんと見てるんだから。おお、すごい、そりゃそうだよ大丈夫、あのギリギリのタイプの怖いわ、こんだけみんなで盛り上げるだけ盛り上げてすいません、申し込み忘れてましたって。それはない、ない、大丈夫大丈夫、うん、大丈夫です、申し込んでくださいよ。はい、そしてエコザイルさん、はい、ハロハロ、ハロハロ、あ、水曜のサザンブリーズ半年ぶり、あ、っていうかエコザイルさんだいぶ久しぶりですよね。そうなの、うん、そして、ラッチャンさん、はい、ハイタイ、ありがとうございます。ラッチャンさんね、北海道に、ね、住まわれてるんですけども、本日の北海道全道的にではないけども暴風雪警報、すごい、暴風雪、じゃあもう雪も降りながら、もうとんでもない風が吹きながら、やだ、なんか、やばい、どういう状態、恐ろしい、吹雪ってことかまあまあそんな感じよねあー、はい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 、いや辛いよこれは。え、ひーちゃん北海道とかは行ったことある？なんか今思い出した、私ちょうど3年前に初めて北海道旅行に行こうって言ってお母さんと行ったんですよ。おお、確か行って超なんか安くでお手頃のプランで、おうおう、ツアーで行って函館とか小樽とか一通りこう回ってるね。そうそう、その日がめっちゃ吹雪の時で、うん、もう飛ぶかわからんみたいな、一回東京まで行って乗り継ぎの時にもう飛ばなかったら東京で終わりみたいな、マジやばーみたいな、お母さんと、あーもうしたもう仕方ないかみたいな、東京で楽しむかみたいな、だけどまあギリギリ飛びますって言って行ったのはいいけど、本当に吹雪で、向こうは吹雪で、そうで、なんか人目とお母さん知識がないから、雪ってやっぱ水だからさ、こういう弾く、はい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 、コートみたいなのやっぱ普通のね、普通のコートじゃね、そうそう、ダメでしょ、二人だけ布のコートだわけ、あーはーはー、みんなはちゃんとこういう弾く系つけてるのに、ちゃんと雪を対策して二人だけめっちゃなんか濡れて、まあ要は雨だからね、あれはそうなんでめっちゃなんかお母さんとなんか私たちだけちょっとあれだねって言ってたのを思い出した本当に吹雪だった、あれはやばかった、歩けなかったほぼ、そうか、うん、俺も北海道は冬だけで、冬は行ったことあるな、行ったね、すっごいもんで、ね、すっごい寒さが、うん、本当に寒かった。まあ北海道でもね、まあ、ご飯が美味しいから、うんうんうん、行きたいな、また北海道のホテルの朝食って最高じゃない？はあ、どんなだっけな、あ、なんか結構豪華だった気がする。いや、北海道、うん、俺何回か行ったんだけど、そのホテル全部豪華で、どんな感じのが出ました？え、もう普通にだから、もちろんもうモーニングからもう魚介類がたっぷり、あ、確かに、いくらかけ放題みたいな、やばい何これっつってで、今朝釣ってきたイカですみたいな、うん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 、あ、やっぱいいね、海鮮系は、ね、すごかったもん、
北海道また行きたいな。いいね北海道。なんか冬じゃない時に今度行きたいんだよな。まあ夏がいいっていうよね、うん、さあまあ涼しいし、うんうんうん、そう。そしてケンジさんもありがとうございます。こんばんは。埼玉は10度。10度でもまあまあでも寒いよそら。だ寒いね。なんか意外ともっと寒いと思った。まあそうね。でもなんか昨日はちょっとまだ暖かかったんですもんね。あ、今ちょっと暖かくなってきてるんだ。そうそう。でもまたここから寒くなってっていう感じよ ね。だってまだまだ2月とかね、うん、寒いしね。恋するかっちゃんさん、はい、こんばんは。こんばんは。さっきのねひーちゃんのおそらくあの髪の毛にガムがついてた朝起きたらガムがついてたというので恋するかっちゃんさんは俺の iPhone の液晶に髪の毛ついてたと。どういう意味 iPhone の液晶に髪の毛がくっついてた。てたあ、自分の自分の髪の毛がってことじゃない。でなんでどういう症状なんでどういうことかな。保護フィルムの間とかに入ってたから。あ、痛そう。なんかビチって抜けそう。はい。あとあタイゴさんもありがとうございます。コメントいただきまして。ありがとう。タイゴさんは山形なんだ。へえ、本当だ。結構山形も気温は2度。0度雪です。あ、ラッチャンさんが北海道の気温最高気温がマイナス1度、最低がマイナス6度と。なんかもう次元が違うね。やばい。そういう季節の時ってさ、どう遊びに行くんですかね、みんな。行くんじゃない。行くんですかね。俺でもね、実はこの北海道よりも寒いところを体験したことがあって。なんで冬の時期に、うん、高校生の時にあのね、自慢じゃないんですけど、うん、留学してて。あ、なるほど ね。自慢だこれ。自慢じゃないけどね。じゃなくてね。しかも中でもどこヨーロッパのね、オランダに。めっちゃいいな。おしゃれでしょ。超おしゃれ、すごい。オランダに留学してたんですよ。珍しい。オランダ、オランダ、うん、なかなか聞かないですよね。で、オランダはね、夏でも涼しいのよ。もう北海道のように。で、冬は、あ、うんうん、あ、そうか、夏は涼しい。冬がとんでもなく寒くて、マイナス20度ぐらいになってた。やばい。無理無理無理。やばかった。もう川とか凍ってたもん。そっか、本当に鼻水も凍る。いや、本当それぐらい、それぐらいな感じ。どんなって過ごしてたんですか。もう凍えながら、寒い寒いなりながら。外出るときどうするんですか。そう、いや、もうとにかく着込むしかないよね。着込んで歩く。一応歩く。まあでもその要は学校行くまでに自転車乗って通ってたのよ。やばー。 だからもうそれがもうとんでもなく寒いし。ちょっとすごいな。そうで、またそのオランダって夏の時間は、夏は日の出てる時間がめちゃくちゃ長いの。うん、夜10時ぐらいまで明るいのよ。びっくりするよ。すごい、いいな、いいな。で、冬はもうね、もう本当に数時間しか日の出てる時間がなくて。あ、じゃあ4時とかも暗いってこと。暗い暗い、余裕で暗い、余裕で暗い、真っ暗。じゃあ何、3時ぐらいからどんどん昼の。だってもう朝の、だって学校行って1時間目2時間目9時10時とか行ったら、うん、9時ぐらいでもまだ真っ暗だったもん。学校行った時も。すごい。変な感じしたよ。冬はじゃあ、そっか、夜が長いからね。うん、で、なんか何月だったかな、10月ぐらいに確か1時間時間がずれるのよ。うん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 。10時月になったら、じゃあ次11月からは今までが自分のが9時、みんなで一緒にじゃあ時計の針を進みましょう的な。あ、はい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 。で、時間をずらして、うん、またその調節してみたいな。そっか、狂うからね。そう、狂っちゃうから、ね、体とか。そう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 。それ初めて聞いた、そんな。なんか、いや、夏に行きたいな、そしたら。あ、夏いいよ。めっちゃ過ごしやすそうですね。夏めちゃくちゃいい。明るい時間も長いし。そうそうそう、ほんと長い長い。いや、いいっすよ、よかったっすよ。そのね、そんで、そうか、年末の話で言うと、オランダにいた時は、うん、年越しはね、うん、どこに、俺なんかね、家族で
オランダの隣の国のベルギー旅行行ってた。ベルギー？おしゃれ、また。そうベルギーに旅行行って、なんか大晦日の日にそのホームステイしたんだけど、そこの子供たちがいて、俺の同じぐらいの子供たち、子供たちだけでなんかベルギーのなんかクラブかなんか行って、でそこでお酒飲んでぐでぐでになりながら帰って年をまたいだっていう。なるほど、ちょっと楽しそうのが記憶にある。若い過ごし方って感じ。年末そうでしたね、俺は。すごい。あれでしょ、ひーちゃんはさっきちょっとね、打ち合わせの時話聞いたけど、今年の年末年始はあんまり外に出ず、お家で安室ちゃん見ました。紅白で家にいたと。家にゆっくり休んでました。日頃をね、飲みすぎて多分肝臓も胃腸も弱ってると思うんで。普通ね、この年末年始みんな大体飲むけど、まあ、関係ないもんね。逆に休むっていう。そう、逆にゆっくり過ごそうみたいな。でも飲み会飲もうっていうお誘いはなかったんですか？は、まあ、全然毎日あったんですけど、まあまあまあ普通にゆっくり過ごそうと思って、ね、あ行かず。みんなの楽しそうなのを Facebook で見ながら、あ、楽しそうだなみたいな。じゃあ特になんか年末年始はイベントごともなく。なく、だからまだほら、あれ、おみくじなんだっけ、初詣行ってないから。あ、行ってないんだ。そう、ちょっと1月10日行きたいなと思って。おー。そう俺もあのおみくじ引こうと思って、夜かな、はい、自分の地元のところ名護の神社行こうと思って行ったら、あの参拝しておみくじ引こうと思ったら、おみくじのところ閉まってて、引けずに終わるっていう。やだ。初詣行ったのに。やだ。閉まってるとこあるんですね。閉まってた。まあまあ夜遅すぎたんかもしれないけど、でも大体だって10日くらいまではさ、そういうの開けてない、でも、境内は開いてたんだけど、だからお参りはちゃんとできたんだけど、おみくじのところが閉まってて。そういうことあるんだ、ショックだった。それショック、また引きに行かないといけないんだ。え、じゃあ行った時、あずまさんの代わり引いとく。え代わりってんだよ。いやもう開いてから、悪いな、こっちあずまさんって言って。そうそうそう、2つ開いて。それ、いいね。いいねじゃねえ。なんだそれ。すごいね。まあじゃあということはもう、あんまり年末年始はね、まだまだ楽しんでないっていう感じですけども、まあでもじゃあ今日のテーマの大人の階段っていうことなんですけど、成人式とかってどうだったの？あ、懐かしい。成人式、どんなしたかな。まあ普通に、だって、あずまさんたちの時って、あれ、名護だったら名護の市民会館とかに、そういろんな学校集まってですね、とか、なんか私たちの何校上からか、那覇はもう中学校ごとになって、あれじゃない、荒れるからじゃない、荒れるから。え、一目なんかの年からか、一個上からか、結構ショックだったの覚えてるんですよ、嘘って。あ、もうバラ、もうだからバラバラなんだ、こっちだ、中学校だけって。なんか、へえ、ね、那覇、俺みんなで集まりたいさ、若いから、いろんな、まあね、いろんなところ、まあでも人が多いっていうのもあったんじゃない。まあね、でもさ、一目なんか中学校ってさ、少なかったですよ、クラスしたし、なんかもっと他の学校の人と関わりたい精神が強かったから、まあ、まあまあ中学校もそうですけど、まあまあまあやっぱ高校のね、友達とかがたくさんやっぱいるから、ね、やっぱその集まりたかったよね。まあまあ、そうそうそうね、だってね、一気にバーって集まれるさ。そっか、なんかそれで、あ、なんか寂しかった、でも楽しかった、こうなんか思い、懐かしい。懐かしい。懐かしい。じゃあちょっと自分が大人になったなと思う瞬間ある？あった？今まで。今まで？ない。まさかのない。でもやっぱりお酒じゃない、私は。お酒の飲み方が。ああ。微妙、なんか酔っ払うのは大人になってからの方が大きいけど、25超えてから。ああ。二十歳とかはなんか、なんていうの、そんなに今みたいに お酒の味は分からないけど、こんなになんか、ぐでんぐでんには酔ってなかった気がするんですよ。いや、普通の若い時の方がなんか無茶でわーって飲んで、そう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 、なんかそんなになんかな、ね、今でもなんかやっぱりなんか二十歳ぐらいの時って飲むのが楽しいみたいな感じで、そうね、
なんかやったけど、今やっぱりね、今はお酒を楽しんでるんだ。そう、やっぱ飲み方が違う。その場っていうことじゃなくて、そうお酒の味とか。そうそう。あで、お酒これだからこのおつまみ頼もうとか、なんかそういうお酒に合わせて食べ物とかも考えてる。それは大人だね。大人だよね。それは大人だね。でもなんかやっぱ飲み方が変わったなって、やっぱ大人だなって思った。飲み方変わった。あ、うん、そうだね。そうそうそう。あ、それは大人、それは大人だと思うわ。こう 見えて、こう見えて。それでね、あとはね、ちゃんとガムをつけなくなればもう大人かなって思います。ガムをね。ああ、いやでもいいじゃないですか。大人。大人になってますね。あつまさんは。なんですかね。俺はでもね、なんだろうな、大人。最近は大人になったのなんだろうな。まあでもね、まあめいやっぱりね、めいっ子とかできたら、もう年いったなとあいうふうな気持ちにはなるよね。そんだけ年離れてたら。そうだね。うん。そっか。に自分のなんかね、いや兄弟でもないし。うん。うんうんうん、いや本当に、いや息子や娘みたいなもんね、年的には。うん、そうだね。もう大人だなって感じ。お年玉とかあげたりしてる。お年玉はね、うん、あの100円あげた。お喜んでたわ。喜んでた。2歳の、4歳の子にあげたらもう喜んでた。喜んでますよ。お年玉ね、あげるかどうかっていうのもあるな。ね、それありますよね。大きいな。そうそうそう。ね、じゃあというわけでございまして、で皆さんもですね、こんな、なんかこれができたら大人じゃないですかねというような大人の境界線、はい、ぜひぜひ教えてください。お願いいたします。はい、メールアドレス797@fmginowan.com 797@fmginowan.com です。よろしくお願いいたします。はい、じゃあ、ここであとメールもいただいてますね、はい、今日もありがとうございます。進撃のめいちゃんさん、あずまさん、ひとみさん、生放送お疲れ様です。今仕事終わって聞かせていただいておりますと、うん、明日からお仕事2連休なので、久しぶりにゆっくりしようかな、寝ようかなと、うん、で明日は今季最大の寒波が来るらしいですよ。明日なんだ、やばい日は。やばい、だから明日はラジオ三昧しようかなって、もう家から出る気ないですよ。寒いとね、どうしても、ね、でお仕事を帰りながら楽しく聞かせていただきますということでございますので、じゃあそんな進撃のめいちゃんさんからのリクエスト曲をおかけします。ダフトパンクで One More Time。 次しCM 開けて、はい、さっきも FM ギノワニュース読むね、はい、多いから OK です。でニュースの後に曲かけようか、うん、でその後に CM 行きます。はい、
あずまさん、お気に入り。ん？お気に入り。お気に入り、ずれてるか。あ、ずれ。あ、これか。あ、ありがとうございます。FM ギノワンは毎日面白い番組を24時間放送中。このコーナーでは FM ギノワンのおすすめ番組や新番組、リスナープレゼントなどをご紹介します。今日はですね、リスナープレゼントがたっぷりでございます。まず一つ目、ギノワン市野田家、野田家石畳道隣にありますギノワン鶏卵販売本店より、こだわり味付け半熟卵たまらんをお一人様2パック先着5名様に差し上げます。なお、宜野湾鶏卵販売本店に直接取りに来られる方に限らせていただきます。こちら宜野湾鶏卵販売本店の場所は、宜野湾市野田家北中グスクインターチェンジの出入り口から琉球大学向けに進み、2つ目の信号を左折、中城村上り股へ降りるように坂道を100メートルほど降りますと左手にあります。受け取りは明日木曜朝の9時半から夕方5時までです。こちら宜野湾鶏卵販売本店に、ラジオを聞いたと言えばもらえます。 FM 宜野湾を聞いたと言えばもらえますので、ぜひ皆さんお越しくださいませ。お一人様2パック先着5名様でございますので、よろしくお願いいたします。さあ、そって続いて、トータルビューティーサロン M グレイスよりリスナープレゼントのお知らせです。コラーゲンマシーン無料ご招待券を3名様にプレゼント。こちら大人気のコラーゲンマシーンの無料ご招待券ですと、今までですね、シワやたるみなどは老化という自然現象だと諦めてましたけども、なんと21世紀になり、この繊維細胞を元気にする波長の光が発見されましたと。その光を浴びせることができる、このコラーゲンマシンという風になっております。この光を浴びれば誰でも自分の力で再び張り弾力潤いを作れます。光のエステはメスも針も使わない、副作用のない最新のアンチエイジングとなっております。なんとこのコラーゲンマシンね、スタッフもお気に入りで週に 2,3 回入ってると。スタッフも入っちゃってると。それで、それで気に入ってるコラーゲンマシンの無料ご招待券を3名様にプレゼントですので、ぜひ皆さんご来店くださいませ。こちらメールでお申し込みください。タイトルにレッツ深呼吸リスナープレゼント係と書いて
本文にお名前、連絡先を書いてお送りください。メールアドレスは797@fmgino1.com 797@fmgino1.com です。こちら、トータルビューティーサロン M グレイスの詳細は、住所、北谷町美浜 9-21 デポアイランドシーサイド2階にございます。営業時間は10時から22時となっておりますので、ぜひ皆さんこちらもお越しくださいませ。よろしくお願いいたします。さあ、そしてもう一つお知らせです。こちら、森のにぎわい沖縄2018がございます。こちらはですね、今月1月20日21日に開催される JTB の素敵なイベントのお知らせです。このイベントはですね、地域に埋もれた、あるいは忘れられようとしている郷土の祭りや芸能を見つけ出し、掘り起こし、時と場所を選ばず一堂に集めて展開し、旅の中でお楽しみいただくをコンセプトに、行われるステージのイベントです。こちら、今回はよそよも新たにブランニューワールド、島の新風というキャッチフレーズで、沖縄の芸能と音や光が織りなすエンターテインメントステージを行います。今年は沖縄開催連続35周年ということで、なんと元ザ・ブームのボーカル宮沢和志さんが特別出演します。エンディングでは島唄とエイサーのコラボステージもありますので、これまでの沖縄の芸能のイメージが一新されるものとなっておりますので、ぜひお越しくださいませ。こちらですね、開催日時は1月20日土曜日と1月21日日曜日のそれぞれ12時半、16と16時からの全4回公演となっております。チケットは価格2800円。取り扱いはですね、お近くのコンビニエンスストアまたはウェブのタビートからも購入可能です。こちら、なんと事前購入では鑑賞入場チケットに、イベント会場で隣接する屋台会場での食事券500円分がついているというとてもお得なチケットです。ぜひぜひこちらをお買い求めくださいませ。そしてなんとですね、こちらね、おかげさまで1月20日の公演は完売となっております。ですので、現在は1月21日の1回目2回目公演のみ販売しております。こちらも予定枚数に達し次第終了となりますので、よろしくお願いいたします。当日券の販売は未定ですと。またですね、今回このリスナープレゼントとして、番組をお聞きいただいた視聴者の皆様に、1月21日日曜日1回目の公演、12時半からの公演のペア1組ご招待いたします。2名様分ですね、ご招待いたします。お申し込みは FM ギノワン宛にメールでお申し込みください。メールアドレスは797@fmginowan.com 797@fmginowan.com です。当選者は FM ギノワンから連絡をいたしますので、森のにぎわい沖縄2018ペアチケット係まで、ご応募くださいませ。よろしくお願いいたします。今日はプレゼントがたくさんありますので、ぜひぜひ皆さんお申し込みくださいませ。よろしくお願いいたします。以上、 FM ギノワンニュースでした。さあ、それではここでひーちゃんのリクエスト曲、はい、お願いいたします。はい、グリーンで愛歌。いくらぐらいなんですか？スタッフやってるんですか？いい、料金はね、コラーゲンマシンは初回は2980円。週に何回か行ってるの？スタッフは 2,3 回入ってますよ。すげえ。
ひーちゃんメールって開けれる？島言葉が読めないんだよね。ちゃんとどこですか？上ガタッパグッピンザとかドットの一番上、一番上が新人、あ、更新か。見まして、お世話になります。ミラクルスタイル、茶爆伝説の話。次は CM 行きます。全然CM 明けいきなりもうコーナー行きますね。あのエコーからあのCM やってジングルになってコーナー大会。あ、了解です。CM ですか？本当だ、めっちゃ東さんの声だ。どうぞ。ひーちゃんのあわもりプレゼンコーナー、あわもり上への道。今日はい、このコーナーは青森上空のひーちゃんがリスナーの皆様におすすめの青森をご紹介するコーナーでございます。はい、青森城がね、そろそろ近づいてきましたけども。そうだよね。ね、ちゃんとこれでも後押ししていきますよ。頑張ります。じゃあ、今日の青森は何ですか？じゃじゃん、暖流です。ちょっと2本持ってきたんだけど。暖流、どこか、こっちか。暖流、聞いたことあります？あんまり聞いたことないな。暖流はでも結構人気だと思います。これはなんか、うん、結構もうなんかほらなんていうの、モンドセレクション金賞受賞みたいな感じで、はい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 、結構売り場とかにも空港とかでもお土産屋さんでもこうちゃんとこう一応なんか書いて置いてるんですけど、そうなんかこう樽貯蔵なのでちょっと色がついてるんですけど、ね、 色もやっぱりどのくらいまで出していいとか決まってるから、ほー、結構
これ以上出したらね、ちょっと青森としてはダメなので、まあこのくらい。今日この、暖流2つ、ね、はい、持ってきてくれてるけど、これ2つの違いは？これはですね、まあこれはちょっと一般酒なので30度で、まあ普通に、まあ、普通の瓶で、まあ、そうそうそう、一般酒なんですけど、一応まあ古酒、ほぼ 70% が古酒なんですよ。そうで、ブレンドしてるんですけど、まあこれはもう一つの、ほらかっこいいっしょね、なんかほんとウイスキーのボトルみたいな、ね、そうですよね、これは蔵元限定で購入できます。なので上村酒造に行って買ってきました。これは普通の酒屋さんとかじゃなくて、その蔵に行かないと買えない。はい、蔵元限定で上村酒造というところの。そっちの方は古酒、これ、うん、あ、これはね、の方は、あ、古酒、古酒が完全に古酒で、はい、40度で、あ、40度、そうなの、本当にウイスキーみたいな感じのね、なんか確か言われたらめっちゃ見た目ウイスキーですよね、おしゃれな感じで。そうだからね、ウイスキーとかよく飲まれる方は美味しいし、これあの段ボールって言って、うん、あの炭酸で割る、もうめついてるんですよ、ダンボール、ダウン流で割るハイボールは。なるほど、ね、ダンボールで、ダンボール、おえ、そうで美味しい、ほんで合うように使える。炭酸がまた合うんだ。そう、なんかね、青森炭酸あり、私もしっちゅう飲むんですけど、ね、どの青森も炭酸で割って美味しいかってわけでもないんですけど、これはなんかとても合うように作られてるし、それはなんで、あ、その炭酸の方が合うとかっていう、なんでなんだろうね、なんでなんだろう、味とかはまた違うわけ、うん、その他のやっぱ癖って、青森ね、それぞれなんか違うし強いから、なんかやっぱなんかウイスキーね、やっぱりハイボールで美味しいじゃないですか、うんうん、そういう感じでなんか気がする。あ、じゃあウイスキーっぽいんだやっぱり。そうなんです。だからなんか那覇の私がよく行くバーでも、うん、なんか青森あんまり種類置いてなくて、なんか何置いた方がいいって言われて、あ、絶対これ置いたら喜ぶと思いますって言ったら、結構なんかたまに行くときに、うん、あ、なんかひーちゃんひーちゃんみたいな、うん、お客さんがこのお土産で観光客の方が何がいいって言って おすすめしたら、いや、めっちゃ喜んでたとか、いろいろいい声を聞くことが多くて、だからこれは本当に万人受けするのかなって。そういう話を聞いたら、ひーちゃん青森広めてるね。でしょ、貢献してるよね、結構ね。貢献してるね。なんかこうちゃんと地道にいろんなお店からいや、これだったらこの青森がいいよとかって言って、そうそうそう、やるね。やるよね、意外とこう営業上手だね。営業しながら、もう素晴らしい、メーカーではないけど、そういろいろねやってます。あ、 いいですね、いいでしょ、東さんもにも飲ましたいな、ぜひ。そうね、ちょっとまず弾力覚えとこうね、これは美味しそう、美味しいです、知ってる人は知ってる ね、もう知ってる方たくさんいると思いますけども。ありがとうございます。じゃあもうね、来週にはもう申し込みが終わってると思いますので。あ、そうか、青森情報は、そうだ、来週来る時にはもう ね、まあその試験、あのなんか一時面接ですか、はい、いつなのかは分かりませんけど、まだ教えない、ね、それに向けてね、はい、また特訓していきましょう。はい、ありがとうございました。以上、青森プレゼンコーナー、青森情報への道でした。それでは続いて天気、道路、交通情報いきましょう。さあ、それではこの時間は宜野湾市周辺の天気と道路交通情報をお伝えいたします。まずは天気、はい、お願いできますか。今夜ですね、はい、北西の風やや強く曇り、波4メートル、うねりを伴います。はい、はい、降水確率はまあ 20% で、うん、まあ、雨は大丈夫そうね。はい、で明日の天気ですね、明日11日、はい、北の風やや強く曇り、ところにより明け方から昼前雨、こちら、うん、そっか、雨なので、明日ちょっと雨が降るかもしれない、ね、20% から30% となっております、はい、寒いですね。朝の最低気温が11度、珍しくない、本当に11度ってことは、なかなかないよ、ね、そっか、さっきの方が言ってた埼玉、あ、そうだ、埼玉ともあんまり変わらんもんね。ねえ、すごい、で日中最高でも14度ですね。寒い、明日は寒いですね、ちょっと寒いので皆さん、体調崩さないように、崩さず、ずっと家でラジオ聞いて、家で、そう、出る人はいっぱいいる、出るか、昨日ラジオ聞いてくださいね、まあ、暖かくしてお過ごしください。はい、
ありがとうございます。以上お天気でした。続いて道路交通情報いきましょう。じゃあ沖縄自動車道からいきますか、はい、自動車道こちらは特に故障車もなく、うん、そうね、今日はスムーズに進んでる感じですね、はい、スムーズでございますので気をつけて運転してください。はい、お願いいたします。じゃあ続いて一般道、一般道に参ります。さあ宜野湾周辺の一般道ははい、あ、混んでます。あ、はい、こっちは混んでますねこちらスムーズじゃないですね、はい、王者な前原両方面混んでおります。はい、はい、でこちら石平、あ、うん、混んでますね。普天間から石平、そうね、それは両方向で両方向渋滞ですね。渋滞しております、はい、そうですね。王者な伊佐、うん、そうね、王者な伊佐も少し混んでおります ね、だからちょっとなんか今日はね、宜野湾とかライカム方面でこう迂回していこうとかっていうのはなかなか難しい。うん、もう頑張ってくださいって、ね、もうじっくりゆっくり安全運転で行ってくださいっていう気長に感じですかね。はい、はい、以上ですかね。はい、はい、以上道路交通情報でした。サザンブリーズ水曜日お送りしてまいりました。そろそろお別れの時間となってまいりました。それではここで一つイベントのお知らせをしたいと思います。みんなで考えよう We Love 宜野湾と題しまして、子どもから高齢者まで誰もが安心して生活できる住みやすい地域づくりのための話し合いを一緒にしませんかというものでございます。これね、誰もが安心して暮らせる地域づくり、やっぱりね、この宜野湾を住みやすい地域作るためにみんなで話し合って、いい宜野湾市にしていきましょうというような、集まりがあるということでございます。こちら開催日が、1月24日水曜日です。時間は6時半、午後の6時半から8時半まで約2時間となっております。場所は宜野湾市社会福祉協議会です。内容は宜野湾市についてみんなで話し合って考えましょうという流れとなっております。はい、こちら詳しくはお問い合わせ、お申し込み先は、宜野湾市介護長寿課長寿支援係まで、電話 893-4411 893-4411 まで、よろしくお願いいたします。さあ、そしてといったところでメールをいただいてますね。新生サザンブリーズにメールを送るの初めてだなというところで、アズマックス、はじめまして、ひーちゃん、はじめました、エコザイルですよ、大人の階段ね、今週のメッセージテーマ、うん、都に伝わるカタパグヒンザ、片足のヤギの話とかかな。え、階段じゃない、ちょっと違ったねって、怖い方の階段を言ってるって、ちょっと違いましたね、冗談を置いといて、今は愚僧のおじいと飲み明かしたことかなって。あ、なるほどね、おじいちゃん飲み、確かにおじいちゃんとは飲むって違う、確かに大人っぽいね、うん、話変わって、ひーちゃんみたいな子が彼女で一緒に家飲みできたら最高だけどね、わお、ひーちゃん誰かいない、いたらよろしくじゃあ後からやって、あ、後から、ね、後からいやって言ってますよ、エコザイルさんが。エコザイル誰かいないって、うん、私が欲しいよ俺も欲しいよみんな植えてる、みんな植えてます、みんな植えてますね、はい、誰かいたらね、はい、ね、お願いしますってはい、ということでございまして、水曜サザンブリーズをそろそろお別れの時間となってまいりました。まあとにかくね、ひーちゃんもまた来週もう青森のね、はい、女王へのオーディションがまた待ってますの で、 そ、 うです、ね、そのお話とかいろいろしていってね、はい、どうにかね、青森女王みんなでなってもらいましょうと、ね、いうことでございますので、頑張ります。応援しておりますので、よろしくお願いいたします。明日もサザンブリーズをお送りします。明日は、セイントのせいやくんが登場しますので、また皆さんお聞きくださいませ。この後も皆さん FM 宜野湾をお楽しみくださいませ。本日のお相手は私、東勝明と、水曜日アシスタントのひーちゃんでした。それでは皆さん、さようなら、また明日。
何道路交通情報は平和ですっていうのね。ちょっとみんながあの平和ですってじゃあ。いや聖夜とかかのこが言ってるやつ。平和です。いいね平和です。よし。もう今日から。来たみんな。よいしょ。お疲れ様です。はい。天智さん、エコザイルさんおはようございます。ありがとうございます。ね、エコザイルさんはもう2回連続で大人のやつ、サビ入りのやつ言ってる。そうなの。あざす。初めてのようにって。あ、そうですね。俺は全部聞いてんだから。いいですね。3日連続。